あの男さえおらんようになったら、玉井が死ぬにはちょうどいい番組じゃ。駒田さん、五日町一致飲み直そうかい。よく。珍しくスーツでお芝居させていただきました。いよいよありがとうございます。今日初めて見る方もいると思うんですけどもね、できれば覚えて帰ってください。大衆演劇界一位スーツの宮尾ともに行きます。もしかよスーパー兄弟10代の時、大衆演劇界のキンキキッズって言われてた。あいつ痩せるとちょっと堂本剛に似てるんです、顔が。で、僕の金髪とか茶髪でロン毛で、今よりも僕も痩せてたんで、細かったんで、で、二人で素顔で写真とか撮ってたので、ポスター。そしたら、弟がどうも強いし似てるっていうので、最終演劇のキッキキッツやって知られてた。それから今となってはどういうことなのか。僕たちね、毎日違うお芝居やってるんですよ。で、今日でこのお芝居見ていただいたんですけども、もし今日見ていただいて、ちょっと今日のお芝居なとか思った方いたらね、また見に来てください。毎日違うお芝居やってるんで、ここで皆様の手で何とか盛り上げていただきますよう、よろしくお願いを申し上げます。三代目南條隆でございます。こうして、表紙にまた久方ぶりに載せていただいたわけでございます。2回目ということでございます。はい、そうなんですよ、はい。新しい若手さんたちも増えて、お芝居、舞踊ともに一生懸命頑張っております。南條劇団でございますんで、またぜひ応援していただきますようよろしくお願いいたします。そしてこの感激が発売される頃には、僕たちは京橋のライブ座で、はい、久しぶりにお世話になってますので、頑張ってます。ご覧になった方、ぜひ見に来てください。お願いします。待ってるよ。